皆様、本年明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いいたします。昨年はたくさんの応援ありがとうございました。今年も、皆さんに楽しんでもらえるような動画を作っていきますのでよろしくお願いいたします。では肉を食べます。よく燃えてる。これ吸ってはいけませんよ。吹くんです。おつまみなかったっけ。火が落ち着くまで落ち着くまで飲んで待ってるんです。この時間が結構楽しいですよ。多分みんなこの時間楽しいと思いますよ。火が落ち着かないとね、煙がすごいんでね、肉焼けませんのでね。これ入れるの忘れてた。よし、芋を入れましょう。豆乳、石焼き芋、ほっかほか。楽しみ。これも楽しみだ。あら、人工芝溶けちゃった。人工芝、小町の人工芝なんですよ。リアル人工芝ね。もともとね、芝を買ってたんですけどね、モグラに全部やられちゃいました。はい。あとラッキーが走りまくってたんでね、人工芝にしちゃいました。まだかな。お腹減っちゃった。美味しそうに焼けました。いただきたいと思います。おいしい。ちょっと焼きすぎたかなと思ったけど、ちょうどいいや。うまっ。はい、もうお腹減っちゃいましたので、そろそろいただきます。ラッキー呼んでこよう。ラッキー。よいしょっと。ラッキーおいで。ラッキー肉焼けかおいで。どうした？ということで、ラッキーはちょっと寝ちゃってますね。じゃあ全部食べちゃおうかな、パパ一人で。よーし、じゃあ今日はパパ一人で食べちゃおう。だってラッキー起きないんだもんね。いい感じになってきた。火が、こうやって火が落ち着いてくるといいね。まずは粗塩でいただきます。
塩味もいいね。あ、美味しい。幸せ。幸せだね、ほんと。やっぱ肉といったら野菜だよね。野菜。こういう食べ方ダメかな。ほんとだ。あ、これちょっと味を失敗したのかな。やっぱりレタス美味しいね。これラッキーにあげよう。ラッキー、なんか食べちゃいな。ほら。おい、ラッキー。あげたよ。ほら、これ。ラッキー。これ。そこ置いとくよ。こんなの入れちゃう。食べちゃいな。入れたよ。おいで。いいの？おいでおいで。肉焼いたから、ほら。肉。これ。これ、食べな。うん。ラッキーにあげないとかわいそうだ。ね。うん。美味しいよ。ちょっとしょっぱかったかな。うん。じゃあゆっくり食べな。パパ外で食べていくからね。ね。気がついて食べるんだ。あ、お腹いっぱいです。はい、皆様、ごちそうさまでした。そんな感じで本年もよろしくお願いいたします。お腹いっぱい。酔っ払っちゃってるし。では、失礼いたします。ありがとうございました。